豊作村。たくさんの山々に囲まれた素敵な場所だ。散策するのが楽しみです。応援ありがとうございます。ご期待に応えられるよう善処しましょう。雪道でも歩きやすそうです。豊作村の川を流れる水はとても冷たくて美しいですね。泳いだら気持ちが良さそうだ。角切りリンゴが入ったアップルティーとは可愛らしい。モストロラウンジで出せば人気が出そうです。せっかくの機会ですし、モルン山をゆっくり堪能したいものです。あと1ヶ月ほど滞在できないでしょうか。名峰モルン山を前にして胸が躍っています。山を愛する会の代表として存分に満喫しましょう。モルン山が織りなす美しい景色に豊かな山の恵み、エペル君が自慢したくなるのもわかります。イデアさんに山菜について尋ねられました。どうやらアニメの劇中料理を再現したかったようですね。セベック君が寒がりだったとは。僕の故郷の海に来たらどんなリアクションをするか興味があります。珍しい植物を採取したい気持ちはありますが、外来種の移送は危険ですからね。今回は我慢しましょう。モルン山に登りたい。お気持ちはわかりますが、雪山は危険です。少しずつ経験を積んだ方が良いかと。